さあ、究極のフィアット500です。実はこれにドグクラッチ、レーシングクラッチをつけたバージョンもあるんですけど、まあ、それは助手席で乗ることができたんですけどね。もうなんかこう、ビッツフィットで800万もするって言ったら皆さん驚くかも分かりませんけど、そんなイメージですね。まあエンジンだけじゃなくて、おお、やっぱり外観とか軽量化とか、完全に2シーターなので重量軽くなってますね。ただまあ軽量化しすぎて、前後重量配分は結構フロントがまだ 67% ぐらいフロントヘビーだとは言ってましたけども、もうちゃんと 4C についていけますね。いや、やっぱりアバルトはただ速い車だけじゃないね。サスがすごくいいですね。むしろ 4C の方がこうなんかひょこひょこしてる感じがあって、こっちの方がホールベース短いくせにちゃんとロードホールディングしてますね。お、アンダー出ないね。ちょっと今オーバースピードで入っちゃったけど、あなたアンダーステア出ないですね。いや、こいつはもうなんか 4C よりはるかになんか車が成熟してるなって感じするね。まあ、4C はちょっとこう原石って感じですね。これはちょっと参ったな。なんかアバルト恐るべしって感じだね。なんかサソリのイメージからは相当毒々しい感じの走りを想像しますけど、あの前ナビという雑誌で原稿書いたんだけど、近代のサソリは、非常にいいサソリですね。洗練されたサソリというか、ふうふう、いや、ダンピングがいいし、だからアバルトとかアルファにやっぱり、後輪駆動のスポーツサルーンとかスポーツクーペ作らしたいよね。まあ、そういう意味ではこう 4C があるんだけど、まあ、4C は、まあ、ある意味で、まあ、アメリカ市場にアルファを復活させるための、まあ、名刺代わりで作られた車なので、まあ、カーボンミッドシップで安く作ったっていう感じであって、乗り味はこれはいいね。どうかな、高速コーナー、おーおーおお、行けー行けー、おー190